一緒に吹くので、心配せずにリラックスしてやっていきましょう。はい、あと一つポイントです。ここ、これね、何でしたっけ、これ弱めの大正解です。そうですね、少し柔らかい感じで少し抑えながら行ってみたいと思います。大成功ですね。ありがとうございます。とても綺麗に受けたんじゃないかと思います。はい、問題ございません。生徒様の中には昔楽器をされていて久しぶりに再会されるという方も多くいらっしゃいます。お一人お一人のご不安な点をしっかりお伺いして、そこをサポートできるようなレッスンを心がけております。レッスンでは楽譜の読み方から一緒に始めさせていただいております。最初は楽譜を読めなかった方もレッスンで楽譜の読み方のコツを覚えてくると徐々に読めるようになってくる方が多いです。はい、ネット環境があれば可能です。在宅ワークの休憩時間にレッスンご受講される方もいらっしゃいまして、隙間時間を有効活用されたい方にもおすすめです。